はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。実は都知事選の選挙期間中はですね、東京都内凱旋できません。警察が嫌がるもんですから、警察もね、あの候補者について警備がありますんで、忙しいんですよ。あとですね、あの私がその凱旋やってるとこに、その場所であの候補が凱旋やりたいなんてあの来ますと、やっぱりね、あの選挙活動と政治活動だと選挙活動の方が全然優先されますから、どかないといけない。あとあの凱旋するとあの警察が嫌がるっていうですね、いい顔しないっていうかね、そういうのもありまして、自粛選挙期間中はその地域ではあの政治活動自粛って、まああの共産党とか、総掛かりみたいな、人らはですね兵役でやってますけれども、まああの行儀よくやるっていうですね、パヨ作家さん、小池百合子が都知事になったら戦争になるぞと言い出してしまいました。結局まあ蓮舫に投票しろって言ってるんですけど、この人は百合子の子育て支援はすごい、百合子に投票するって人多いけど、私は彼女が憲法9条改憲を全面肯定している以上支持できない。年に数万かそこらもらっても、戦争が始まったら戦地に送り出されるのは我々の子供と、なんてことを言っておりますんですけれども、まあ、結局蓮舫に投票しろってあの後に続くんですけれども、世論です。都知事に改憲する権限ないだろうな正直意味わからんレベル。俺は小池が嫌いだが、さすがにこれはおかしい、何一つ関連性がない。詭弁のガイドラインみたいな文章だな作家なのにね。攻めてくる国が9条に遠慮するわけないだろう。そんな百合子知事になって8年経つけど、知事が軍隊を編成して他国を攻めるんだ。知事が憲法を改正できるって考えてんのか。都知事選でそのような発想ができるってある意味すごい都知事って憲法改正の権限持ってたんか、すげえ。国政と都政ごっちゃにしてませんかね。何言ってるか心底わからんが、日本が戦争に巻き込まれるかどうかと9条は何の関係もない。9条があれば戦争にならないという前提がおかしい。まあ、あのこの人は百合子は9条を変える肯定派なので、子供たちが戦争に駆り出されるなんて、いきなり飛躍してるんですけどね。小野美幸って人の著書、光の竜、傷口から人生、人生に疲れたらスペイン巡礼、スペインから帰ってこなげんねメゾン国の湯、ピュア、ワッショイ妊婦、路地裏のウォンビョンなど。ウォンビョンってハングルですかね、あの韓国の男の名前ですかね。へえ、そういう人なんですかね。この人はあのパヨ会で順調に出世した結果ですね、パヨパヨして、パヨ会で出世した結果、今年からフェリス女子大学の非常勤講師にめでたく就任したみたいであります。39歳であのここまでいけてるなら立憲から出馬なんてこともありそうですね。パヨで、あの順調に出世、パヨ会で、ロジック的には使い古されたですね。日米同盟で戦争になるぞ、イラク派遣で戦争になるぞ、集団的自衛権で戦争になるぞ、秘密保護法で戦争になるぞっていう、いつものいつもの、いつになったら戦争なんだよっていうような、あのいつもの左翼の詭弁。大前提がですね、この人の大前提が9条があれば戦争にならないっていう、散々論破され尽くした感があるカビの生えた古臭いものに未だにしがみついてんですよね。9条あっても竹島取られたじゃんかとか、人民軍が9条に遠慮すると思うかなど正論を叩きつけるとですね、こういう人らはですね、黙り込んでフリーズするか逃走するかで、しばらくすると再起動して前と同じこと繰り返すロボットみたいな人たちであります。詭弁の見本って評価した方いますけれども、元からね、治療不可能なパヨしか騙せてないんで、見本というのはあの高評価すぎですね。つっかい古された手口だしね。こういうおかしな詭弁がですね、すぐ見破れてですね、ああこれはここがおかしいって他人に解説できるぐらい知性を磨きましょう。そうしましょう。あ、そうだ、オスプレイ導入で戦争になるぞっていうのもあったな確か5月13日から15日の3日間、キャベツ価格大暴騰で 1玉1000円超え。そうだったんだ、知らんかった全然。マスゴミ大騒ぎ。京都の八百屋さん、
ほら言った通り、キャベツの相場が大暴落。一玉1000円のキャベツが200円切りました。高い時でなく安い時も報道してほしいわ。200円に戻りましたって報道はしない。テレビないんで、キャベツが一瞬そんなに暴騰したとは知りませんでした。全然。世論です。3日前にスーパーで300円だった。不安を煽るのが仕事です。あの報道のせいで秋代のイメージ悪くなったな。秋代もセットでなんかやったのかな。マスゴミさんは物価高がガーって言いたいだけだから。メディアは不安を煽った方が売れるから。買い物行ってるやつは普通に分かってる。ガソリンの値段とかもそうだよね。まあ高い時はね、大変だーって報道して、安くなってもそれは黙ってるっていう。株価と一緒で好調な時は報道しない。下がった時だけ大騒ぎです。メディアはバッドニュースを好む。これはですね、100年以上前から言われてるマスコミの性質であります。ナポレオンに関する新聞報道でこれ最初言われ出して、なんでみたいな。村の物見がですね、狼が来たぞっていうのと狼が去ったぞって叫んだ場合ですね、より注目されるのは狼が来たぞの方ですよね。なんせ危険が迫るわけですからね。危険を知らせる、不安を煽るニュースの方が受けるもんだから、注意を引くもんだから、自然とマスゴミはですね、危険なネタ、不安なネタばかりを探し出して報道するようになるもんで、ニュースは先行き不安な暗いニュースにばっかりなりがちであります。これ100年前から変わらないマスゴミの性質っていうのかな、まあ、人間の性質と言ってもいいのかな。世界的なニュース疲れが発生してるそうで、意図的に報道を見ないっていう人の割合が10年前の倍になってるんだって。これ10年前よりニュースの量がすげえ増えたからかな。皆さん飽和しちゃって、アップキャパオーバーしちゃってもう見ねなったのかなっていう考えもありますけれども、東日本大震災の時もですね、外に出て瓦礫片付けてる私たちは天気がいいね、飯うまいねって明るかったんですけど、外出できずにね、遊びに行けないんですよね、そういう事態だから。遊びに行く場所もない、外食のレストランもやってない、家にこもってるしかない。高齢者なんで瓦礫片付けもなかなかっていう。で、勢いテレビばっかり見てる高齢者さんたちは暗い報道が続いて鬱になっておりました。被災地全土を駆け回ってですね、暗いニュースばっかり必死で探して一日中流してんだもん、テレビは。地元に関係ないニュースでもですね、そりゃね、一日中暗いのやつだったら鬱になりますよね。もうテレビ見ないでって言ってもやめないし、厄介なんですよ。厄介でした。なんか鬱になっちゃってね、高齢者が。テレビは被災地の高齢者の精神に本当に害悪なんで、被災のどさくさで全部叩き壊しておいた方がいい。どうせ停電して役に立たない。って思うんですよね。だからね、NHK あたりは災害の時にいち早く報道しないといけないから、存在意義があるとかなんて言ってますけど、なに、停電するような、災害だとテレビなんか一個も役立たねえんだわ。むしろ害悪。みんな明るかったんですよ、被災地でも瓦礫片付けながらでも。暗いのはテレビばっかり見てる高齢者。でね、テレビも暗い絵ばっかり撮ってきて、で私たちがギャハハハハって笑いながら瓦礫片付けてる絵なんかは全然映さないと。だって暗いニュース、不安なニュース、危険なニュースの方が受けるんだもんね。まあ日本のテレビは日本人じゃないんで、中身、日本人ざまあみろっていう絵ばっかり撮りたがるっていう性質もあるかもしれないですけどね。路線バス運転手不足がガチに深刻。 JR 北海道バス、札幌の24路線54本を減便、史上最多の減便だそうであります。運転手が60人不足してます。で、まだまだ減便しますっていうアナウンスもあったそうであります。世論です。普通免許でもいいならやるけど、旗から見て責任の重さと給料が全く割に合わない職の一つ。外国人にやらせて自己多発で会社消滅。応募が殺到するまで給料上げたれ。自己応募したらめちゃくちゃ叩かれ、給料は安い。赤字路線で給料上げられないんだろう。横浜ですらバス路線を減らしてる。
人口が減ってってるのだからバス路線も減る、拘束時間とか責任のリスクに賃金が見合っていない、胃腸弱くていつトイレに駆け込むかわからないから絶対無理、私もこのタイプかな、まあ、あんまり下痢症ではなくなったんですけれども、ただですね、我慢の時間が短くなった、トイレ行きたいなって思って、本当にトイレに行きたくなってしまうすぐに地元の運転手募集は基本給20万いかなくてびっくりした。ああそうなのか、じゃあつまんないよな。ドライバー不足、つって赤字路線切り捨てる口実に使われてないですかね。ただ路線赤字ですんでって切り捨てると反感かからね、地方はどんどん人が減ってですね、利用者減るんだから本数も路線も減らすのはまあ自然な成り行きですね。バス会社潰れろっていうのかって話でね、人口減る中ですね、いつまでも昔と同じ路線と本数維持するのも無理ってもんですよね。自民党が男女平等をやってる間は決して人口は増えないのだから、日本中でバス会社が縮小中、撤退戦中なんですよ。人口に合わせたバスの数や企業数ってありますよね。人口6000万人の国にふさわしい企業数に緩やかに調整していってくれればあんまり大ショックなくね。昨年の出生数は、約70万人でした。でね、70万人が60万人、50万人って減らずに、70万人が毎年続けられて、これもきついんですけど、全員その人らが90まで生きたとしても、6300万人ですよね。ですよね。それが現実なんですよ。日本と日本人は、もうそれ覚悟する必要ありますよね。口に出すと落選すから自民党は言わないですけどね、もう確実に人口6000万人国家に向かいつつある。もう70万人昨年生まれたけど今年は70万人切るだろう、そっちの方も右肩下がりっていうのを分かりきってまして、もう覚悟する必要ありますよね。店の数も減れば人口に合わせた、企業数も減れば人口に合わせたってなっていかないとおかしいんだよ人がいねえのに店ばっかりある村とか、そんなのありえないじゃん。富士通、仕事の内容や役割に応じて処遇するジョブ型雇用を本格導入すると発表。2026年度採用組から開始する模様で、新卒でも月給40万円以上可能とか言ってるけど、なんかうさんくさいですよね。詐欺っぽい世論です。君は無能だから10万ね。労基法でジョブ型は不可能。今さら大失敗した成果主義を繰り返すとは、ますます若者の将来が不安定に。現場でジョブ型の運用できないんだから無理では。うまいこと言って人件費の総額を削減するつもりだろう。評価する役員管理職のじいさんたちがそもそもジョブ型じゃねえんだから無理。評価によって上がる月と下がる月があったらローン組めんぞ。なるほど。これがちゃんと機能するには公正公平で完全無比な評価ができる人間が必要だが、そんな人おらんもしいたら、そんな優秀な人にもしいたら富士通なんかたーくにやめて独立起業してますよね。なのでこれは前にちょっと流行ったですね、成果主義同様に大失敗します。営業とかならですね、取ってきた仕事の額で評価できますけど、総務とか経理の仕事ってどうやって評価すんだよって。うまいこと言って人件費総額を削減するつもりでしょ富士通。今日の単身です。青森市の山林で夫婦プラス知人の3人組で竹の渡り1メートルほどの熊に遭遇したが、木の枝で奥さんが追い払った。奥さん強え強えな奥さん。で持ってきたおにぎりが食われていた。まあとある場所に荷物を置いてちょっと離れた場所でタケノコ取りしてて、で熊に遭遇したんでしょ。で弁当を荷物のとこ戻ったらおにぎり食われてたっていう、こういう顛末らしいんですけどね。熊って梅干しのおにぎり食えんだろうか、なんだこりゃってベッて吐き出したりしないんだろうか。ちょっと枝葉のとこですけど気になっちゃいますね。おにぎりで空腹でなかったんで素直に追い払われたのかもしれません。これも腹減って腹減って必死だったら誰か食われてたかもしれないなー。青森市内でも
組まれんのか、青森駅一度だけ私行ったことあります。30年以上前なんですけど、今はどうか知んないですけど、駅前ね、駅前よ、青森駅前よ、2車線同士の交差点なのに信号なくてびっくりした。あー、私が住んでたいわき市もそんな都会でもないですけど、2車線同士の交差点で信号ないのはさすがにいわき市ではない光景だった。まあ今はどうかわかんないですけどね、まあ昔はこうだったということで、というわけでチャンネル登録よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。